に祈りを込めて送ります。ジムトレーナーしていたけれども、プロ野球を諦め、切れずに独立リーグに挑戦。四国リーグの徳島に練習生で入団、リリーフ投手として活躍。そしてドラフト会議で中日に育成1位指名されて、夢のプロ野球へ支配下契約目指してオープン戦、見事5回を投げて1失点で支配下登録。1軍デビューの横浜戦、1イニングをピシャリと三者凡退を抑えた。父が不良の事故で亡くなった日、その日さえも父の遺言通り休まなかった。キャンプで左足首を怪我負っても必死のリハビリ耐え抜き、一軍復帰プロ初セーブ。そして迎えた今シーズン、期待される中で開幕直前まさかの出来事。ボールを投げた直後に右肩脱臼、合わせて靭帯損傷、トミー・ジョン復帰を目指した。挙げた去年あなたが初セーブを挙げたこの日に、勝利とともにマウンドに掲げた背番号98。